はいどうも、キリハです。今回は11月17日に行われるメンテナンス内容についてまとめてみましたので、皆さんに共有していこうと思います。初音ミクコラボが終わりまして、新しく何が来るのかというところで、ガチャの更新もありますので、すべてまとめて解説できればと思います。それでは早速やっていきましょう。はい、まずメンテナンスの時間なんですけれども、11月17日の昼の12時から、11月17日の18時までということで短めのメンテナンスになってます。今回追加されるコンテンツは多くないので延長の心配もあまりないかもしれませんね。ですがトラブルなどはあるかもしれませんのでアカウント連携だけは必ずやっておきましょう。そしてメンテナンス後ガチャのピックアップが変わります。今現在の初音ミクの限定ガチャこちらが切り替わりましてついにアコちゃんが実装されます。夜明けにコーヒーを、手の甲に誓いを、というピックアップ募集なんですけど、夜明けにコーヒーって朝チュンってことですかね。メモリアルロビーもすっごい気になりますね。この構図がめちゃくちゃ気になります。なんか地面に四つん這いになってる感じに見えますね。一体何をしてるんでしょうか。ここでちょっと気づいちゃったんですけど、この首輪ね、もともとしてるんですけど、この首輪に紐がついてるんですよね。もしかしたらメモリアルロビーでこの状態で散歩などをしているんでしょうか。めちゃくちゃ気になりますね。そしてガチャのピックアップ期間は17日のメンテナンス後から11月30日のメンテナンス前までとなっております。水曜日から火曜日に変わりますね。2週間ないぐらいになります。そしてアコに関しましてはピックアップ終了後も引き続き常設の通常募集で募集することが可能ですということで工場ガチャになります。今までもそうだったんですけど別バージョンとかでなければ基本的に工場入りしていくっぽいですね。将来的には生徒の数まで増えるっていうことになると思います。そして天井も200でいつも通りの内容が書いてあります。当日は出るまでガチャ配信をまたやろうと思いますのでぜひ遊びに来てください。工場ピックアップで星にもない、まあ、単体のねガチャなんでもうなるべく沼りたくないですね。今回も天井を回避できるように頑張ります。そうこうしている間に公式から別の情報が来まして、スキルの内容とアコのまあムービーがね公開されてたんですけど性能やばいですね。まあ、攻撃タイプ神秘っていうのは全く攻撃しないので意味ないんですけど、サブスキルがそもそも人権って呼ばれている会心ダメージ率の増加、味方全体のやつですね。響が持ってるやつです。そしてノーマルスキルがコストを使わずに味方1人に対して治癒力分の回復、そしてパッシブスキルが治癒力の増加ということで、そして EX スキルに関しては味方1人の会心値と会心ダメージを増加、もう全部サポートになってます。これのすごいところはそもそもサブスキルで全体の火力が上げられてノーマルスキルでコストを使わずに回復ということで置物にしている時の性能が火力アップと回復ということで何にもコストを使わなくてもこれだけの働きをしてくれます。そして EX スキルで特に火力を出す子がいるならそこを局地的に会心値と会心ダメージを増加ということで味方1人に限ってる分多分 EX スキルのコストも低いんじゃないかと予想します。いやこれは工場ピックアップの人権である小春と同じ匂いがしますね。絶対に引こうと思います。皆さんも多分引いた方がいいと思いますので引いた後は必ず動画にして皆さんに強さをお伝えできればと思います。そして待ちに待ったエデン条約編の第2章後半がスタートします。今回もねメンテナンス後から解放されるんですけれども10話から20話ということで一挙10話のアップロードになります。めちゃくちゃ楽しみですね。特別学力試験の前夜、補習授業部一同のもとに舞い込んだのは、試験内容に関する突然の変更。それでもとにかく動き出さねばと、試験会場へ向かう彼女たちを、あまたの苦難が襲い続ける。動き始めた各勢力、連絡が取れない渚と美香、すれ違う思いと、明かされる願い、疑念と絶望が渦巻く中、補習授業部の4人は、窮地へと立たされる。果たして彼女たちの努力は無事に実るのか。前回のストーリーでは結構いい点数まで取れるようになってたこの補習授業部の4人なんですけど、この試験内容が変更とかね、この辺りがちょっと気になりますよね。
果たして渚が補習授業部を全員落とすための変更なのか、それとも他の力が働いているのか、正直見てみないとさっぱり分かりませんね。めちゃくちゃ気になるエデン条約編2章の後半は11月17日メンテナンス後からスタートということです。楽しみにしてましょう。そしてこちらはメンテナンスの前から始まるんですけど、11月17日のメンテナンス日ですね、こちらの朝4時から11月21日の3時59分まででノーマル2倍キャンペーンが始まります。こちらはメンテナンス前に始まりますので、もうとにかく T6 装備、新しい装備とかたくさん集めたかった方は今のうちからスタミナを貯めておきましょう。そしてそちらが終わりましたらハードの2倍、21日から24日まで、それが終わりますとまた特別依頼ですね、24日から30日までとなっております。正直今回特別依頼私あんまり回ってないんですけど、ノーマル報酬2倍キャンペーンを待っていたのでここで石を砕こうと思います。固有武装も来ましたのでハードの2倍もかなり重要ですよね。キャラクターの新名文字なるべく集めて固有装備進められるように頑張りましょう。もう固有武器来たんでこれ3倍とかにしてほしくないですか全然足んないんですけど。そしてつい最近追加された総力戦ペロロジラが短期決戦でまた来ます。で、期間なんですけどちょっと先で11月24日から11月27日の23時59分までとなっております。24日でノーマル、ハード、ベリーハードをやって、その後25、26、27と3日間しかありません。なのでハードコアやエクストリームで記録を伸ばそうと思っている方は3日間しかチャンスがありませんのでご注意ください。このプチ開催って前にヒエロニムスであったんですけど、いつもと同じように青奇跡がいっぱいもらえるんで、もう本当に美味しいんですよね。なんで無理やりでもこれ挟んでくれるのは本当に嬉しいです。そして仕様に関しましても変わりませんね。総力戦チケットは買ったりもできませんし、今回のペロロジラも前回と同じ屋内戦となっております。前回と同じ編成で十分戦っていけますので、前回のデータを踏まえて皆さんも育成を始めましょう。ただし今回のアコちゃんがどういった性能なのかによったりしますよね。このあたりも絡んでくるのかすっごい気になります。でこっから結構重要なんですけど、カグモーションがですねついに新規追加されるということで、夏のね無限パクパクとかめちゃくちゃ可愛かったですよね。で今回追加されるのは新キャラのアコちゃんですね。こんな感じで新キャラにはどんどん追加してほしいですね。でカラーのシングルチェアというものに、カグモーションが追加されるみたいなんですけど、カラーのシングルチェアはこちらではなくこれですね、こちらの青い椅子になります。どんな演出をしてくれるのか非常に楽しみですね。そして一部気になる内容があるんですけれども、今シーズンの終了時間12月15日のメンテナンス前と書いてあります。これどういう意味なんですよね。何の説明もないんですけど、もしかしたら戦術対抗戦のことですかね。戦術対抗戦の今シーズンがこの期間で終わるよという意味だったりするんでしょうか。戦術対抗戦のとか書いてほしいですね。ちょっとわかんないんですけど、シーズンと聞かれると戦術対抗戦しか出てこないので、おそらくそうだと思うんですけど、一応これが気になる文言ですね。そして総力戦のスコアアタックの計算ロジックの改善、これって今回の総力戦から始まるんですかね。期間が全然書いてないんでわかんないんですけど、一部生徒さんの干渉モードの座標を微調整、多分こちらを押した時のやつですね。これが多分干渉モードなんだと思います。あとはユーザーインターフェースの改善の方と、前回あったねペロロジラのこのペロロミニオンがどっかに飛んでっちゃってもうなんか戦えないみたいな不具合があったんですけど、これがね改善されるみたいですね。私も1回だけ遭遇しました。はい、というわけで11月17日のメンテナンス内容についてまとめてみました。いかがだったでしょうか。正直11月17日に始まる内容としては、アコちゃんのピックアップとメンテナンス前に始まるノーマル任務2倍キャンペーン、メンテナンス後から始まるメインストーリーの追加、こちらの3つだけですね。総力戦とかも来ないのでゆっくりとストーリーが読めるんじゃないかなと思います。こうなるとちょっとやることが多くなさそうなので何やるか迷っちゃいますね。ひたすらノーマルを回ることになりそうです。とにもかくにもメンテナンス後は出るまでガチャ配信をいつも通りやろうと思いますので、よければ遊びに来てください。
今回は工場で星さん一人なのでなるべく沼りたくないです。月末30日にメンテナンスがあるみたいなので、そこでもまたガチャが更新されるでしょうしね。今回はイベントなどあるんでしょうか。それでは今回はこの辺で、よければライブ配信にも遊びに来てください。新規の先生の質問なども受け付けております。それではご視聴ありがとうございました。